次は辻堂です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。The next station is Tsujido, JT9. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. 急停車します。ご注意ください。Attention please, the emergency brakes have been applied. 今、緊急停止を知らせる無線を受信いたしましたため、安全確認を行っております。新しい情報入り次第放送いたします。緊急停止を知らせる無線を受信いたしましたため、停車いたしました。ただいま状況の確認を行っております。新しい情報入り次第放送にてお知らせいたします。いたします。東海道線の下り列車で飛来物と衝撃したためと判明いたしました。ただいま状況の確認を行っております。安全確認取れ次第すぐに運転再開いたします。
この電車の安全確認取れましたので、まもなく運転再開いたします。大変お待たせいたしました。まもなく運転再開いたします。電車動きます。お立ちのお客様ご注意ください。お待たせいたしました。この電車が茅ヶ崎駅発車後にすれ違いました東海道線下り列車が飛来物と衝撃したためと判明いたしました。この電車の安全確認は取れましたので運転再開となっております。次は辻堂です。まもなく辻堂、お出口は右側です。The next station is Tsujido, JT9. The doors on the right side will open.